んじゃった。今な、あの午前中は雨が降っておったが、今見事晴れてね、いい天気になってもうした。で、このみんな一日おるものもおるから、わしからみんなに質問しようかなと。わしに刺されたものは、目をそらさずに。そうだな。ではそこのお主、よいか。今日は名古屋の地どうじゃった。名古屋城、久しぶりに年上様に会えてよかったです。よかったか。うん、わし、ふかふかしとると天に行ってしまうかもしれない。お主らがしっかりとグッと足を固めてくれれば、わし、あの地面に止まってまだ蘇ったばっかりで、あの体が軽いで気づいたら、気づかうちに消えてしまうから。確かに注意めされ。大丈夫大丈夫大丈夫。じゃあ、ありがとう。じゃあ次、また2歳に刺すかも。そうだよな。あ、そこの真ん中のピンクのおべべを着とる。おべべ。今日名古屋城初めてか、参られたの。どうじゃ名古屋城は。良かったです。良かったか。どこが良かったか。あんたと見て。なんじゃなんじゃ。何か感想が聞けたら嬉しいなと。感想が聞けたら嬉しいなと。各界の展示場がとても良かったです。ああ、展示場行ってきたか。はい、あ、良かったな。あと名古屋城は、やっぱり歴史の城でもあるので、うん、また次、もしよかったら機会があったら来られて、石垣とか、うん、あと天守閣も行けると思います。いろいろ見て回ると面白いかもしれない。ありがとうございます。お宅に会えたのが良かったです。ありがとうございます。わしは、前田又左衛門、名古屋おもてなし武将隊という一員でやっておる。また、あの土日も二の丸広場というところで演舞やっておるので、そこももしよかったら、また機会があったら、見ていただけるとありがたいです。よろしくお願いします。ありがとうさんじゃ。それでは、もう一人本日名古屋城の感想を聞こうかな。そうじゃな。あ、じゃあお主、いやいやいや、お主は今振り向いた。そうじゃ、お主だ。緑と、なんだ、青と赤のおべべを着とるお主で。お主、本日は名古屋城の感想を聞きたいな。天気が良くなって、ギリギリ桜も見れて、うん、食べ物を食べれて、美味しいし、神様面白いし、ありがとうさんじゃ。聞けば何かもらえるか。考えておく。ありがとうさんじゃ。もう一人聞こう。まだ大丈夫。はい、大丈夫でございます。もう一人、そしたら奥の朱色の傘を持ってる。本日は名古屋へ参られた感想オーバー聞かせていただきたい。なんじゃ。あ、そうか。結構来ておるんだな。じゃあ、いい機会じゃから、みんなに名古屋城の、見どころを何か一つ教えていただけたら。やはりお城。お城、天守閣。そうですな。そう。そして天守閣も、ありがとうさんじゃ。天守閣も有名なんじゃが、今、この期間限定で、食文化の展示をやってるんだな。はい。どこでやってるの。あちらの西の丸展示館にて行っております。そうで、わしらの食生活、わしら以降の者たちの食生活もそこで学べるので、それは非常に面白い、うん、なのでみんな、名古屋に、名古屋城に、よく来ておる者もそれは今限定なので、ぜひ見ていかれたら楽しいかもしれない。ぜひ見ていただけたら嬉しい。そういうことかな。じゃあ最後にもう一人だけ何か聞くのを、うん、誰にしようかな。刺してほしいもの、手を挙げて。何か喋りたいものおるか。おらんな、現在に。
おらんので、あじゃあ、やめやめやめ、分かった分かった、大丈夫じゃん、無理強いません。命まで当たりません。そこの黒いお目目を着た真ん中のご婦人、名古屋に来た感想は、お主じゃ、お主じゃ。私も私だったのですごい目立つ。何じゃ？毎日。あ、今日は、あ、本当か。今日の名古屋人はどう？またお待ちください。で、まあ皆からもいろいろ感想が聞けたということで、名古屋城まだまだ魅力があるお城、何回見ても尽きるので、で、わしらもこれから歴史の話などを交えて名古屋城のいいところ、名古屋城の歴史も触れていきたいと思っておる今後なので、その話を交えて名古屋を散策されて、今目に見えとる名古屋城だけではなく、ちょっと歴史などロマンを感じていただけたら、まあ、これ幸いということで、本日はこれにて締めたいと思う。本日はありがとうさんじゃった。ありがとうございました。また機会があれば、名古屋おもてなし部招待と、わし前田又左衛門俊雄をよろしくお頼みします。ありがとうさんじゃった。では参るか。さらばじゃ。ありがとうさんじゃった。ありがとうさんじゃった。ありがとうさんじゃった。